母さんね、なんとインフルでした。インフル A 型。アメちゃんにうつるのかな。アメちゃんもインフルになったら困るな、お母さん。明日から多分1週間ぐらいだよね、アメ。お母さん会社お休みです。アメちゃんも毎日お休みだもんね。ね、アメ。何でけてんの？おいで、アメ。おいで。おいで、こっちにおいで。アメ。アメ。おいで。おいで。だからお母さんインフルなんです。今日ね、もう起きなくていいんだ、お母さん。今日会社お休みです。